いつもアメチャンネルをご覧いただきありがとうございます。今ご覧いただいている映像、これはですね、うちのビオトープです。このチャンネルではメダカのビオトープをメインに毎週配信をしています。興味のある方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。こちら前回アップロードしたものなんですけど、ちょっとサムネ変えたんですよね。10年に一度の高温、ゴールデンウィーク前から注意が必要、水替えは必須です。ですが、たくさんの方に見ていただきまして本当にありがとうございます。まだ見てないよって方がいらっしゃいましたら、ぜひ一度ご覧になってみてください。今回はですね、ご覧の通りビオトープが生い茂ってますので、これをきれいにしていきたいと思います。うちはですね、ビオトープ何種類かありますので、それぞれ見せていきたいと思います。まずはこちらのビオトープですね。中央に大きい流木を配置した、一番最初に作ったトロブネのビオトープですね。もうこれ5年ぐらいになるんじゃないですかね。もうまだ未だに現役でですね、ちゃんと中にメダカとかも入ってますよ。で、今除去してるのが水草なんですけど、これですね、本当毎年じゃないな、結構な頻度で掃除、間引きとかやってるんですけど、こんな感じでですね、ガンガン増えますので、こうやってですね、もう多い時には根っこから抜いたりもします。室内でアクアリウムとかされてる方はですね、この間引いたやつをきれいにカットして、またそれを植えて、水系を作っていくっていうことをやられると思うんですけど、外のビオトープの場合はですね、そういうの必要ありません。ガンガンまた出てきますので、どんどん抜かないと、大変なことになります。ただまだこの水草がですね、成長しきってない、広がりきってないところであれば、なるべくですね、根っこは残した方がいいかもしれません。私調子に乗ってですね、こんな感じでガンガン抜いてたら、気づいた時にはその種類の水草なくなってたっていうことがあったんで、まあですね、ある程度、考えながらですね、ここは残そうかな、ここはもう抜いちゃっていいかなっていうところあると思いますので、その辺を考えながらですね、処理していけたらなと思います。それから水面に浮いてるこのちっちゃい浮き草ですね、これ青浮き草と言いますが、これ大体の人は嫌ってるかと思います。私もですね、そんなに好きではないんですけど、ビオトープの場合は、この青浮き草を完全に除去することは多分不可能じゃないかなと思います。やるとしたらですね、完全にリセット、全部もう最初から作り直すしかないかなと思います。なので、もうある程度ですね、除去したら気になったら除去していくという感じになるかと思います。さっき言ってました根っこを残す方法ですね。根っこを残す方法は、手でちぎってもいいんですけど、こうやってですね、ハサミで綺麗にカットしてやれば大丈夫です。今使ってるハサミはですね、剪定用のハサミなんですけど、YouTube とかされる方はですね、もっとおしゃれなやつ、アクアリウムで使うようなちょっと高いハサミとかでやったら、見栄えは良くなると思いますよ。なんか自分はね、こうやってやってるぞっていう感じは出ますよね。今この剪定ハサミだとあんまりね、かっこよくないんで、そんな感じはしませんけど、一応私持ってるんですけど、出してくるのが面倒だったというところですね。ただこういったですね、剪定バサミだと、これちょっと見えないんですけど、中に根っこが広がってるんですよね。かなり広がってるんですよ。それをもう何の躊躇もなくバリバリ切れるんで、結構これは使えます。今回ですね、その根っこが回ってる様子を映像としてですね、残せてないので、ちょっとお見せすることはできないんですが、かなり容器の周りですね、そこにね、根っこがこう回りますので、もうそれですね、もうハサミで切るか手でちぎって、水槽の周りだけでもですね、綺麗にしとくと全然違います。今やってるのが、水の中にあるウイローモスですね、これを除去してます。これもですね、最初ウイローモスって皆さん結構買ってこられると思うんですよね。アクアリウムショップとかで、カップ1杯今どのぐらいかな、500円ぐらいかな、そのぐらいで買ってくると思うんですけど、それをですね、ビオトープとかに入れておくとかなり増えます。なので、これもさっきの言った水草と一緒でですね、かなり広がりますので、もうガンガンこうやってむしってですね、取っていかないと、
もう水面じゃない水中を覆い尽くします。これね、どんどん増えますので、こうやってで、除去しても全然問題ないです。こんな感じですね。これ多分もう3杯か4杯目ですよ。ある程度ですね、水中の水草をきれいにできたなと思いますので、今からですね、このさっき言ってた青浮き草、このね、水面に浮いてるやつ、これをですね、こうやってシャーっと、シャワーでですね、押し流していくという作業ですね。これね、もうなかなかきれいにならないんですよね。水がもったいないと思われるんですけれども、ある程度もう網ですくった後にこれやらないと本当もう無限ループですよ。終わらないです。で、ある程度のところで諦めるということが必要です。もうねこれ本当取れないんですよね。うちで一番青浮き草を取るのに便利なのがこの何でしたっけこれ、忘れた、あ、ステルス網だ。これね、まあちょっとね、いい値段するんですけど、これメダカを救うために購入したんですけど、もちろんメダカはね、すごく救えますよ。もうでもね、一番活躍してるのはこの青浮き草除去ですねこちらは洞窟ビオトープですね。で、これはですね、結構陸地がたくさんありますので、陸地部分のですね、枯れた葉っぱとか、この余計な草とかですね、草にもですね、綺麗な草と、まあ、いらない草があるんですよね。まあ、それはそれぞれの、感性によって違うと思うんですけど、まあ、例えば、なんだっけ、蚊帳、細い葉っぱで、引っ張ったら指が切れるやつですね。ああいうやつとか結構根が張るので、あまりよろしくないので除去します。後半もよろしくお願いいたします。はい、それでは後半です。猫ちゃんがですね、倒れてまして、中にですね、竿を落としてましたんで拾い上げました。で、この猫ちゃんですね、確か第3弾まであったと思うんですけれども、第4弾とか出てるのかな。これ可愛かったんですよね。で、中のですね、水草をきれいにしていきたいと思います。で、ここ洞窟状になってまして、中にメダカとか隠れることができます。で、中の水草ですね、これが結構増えますので、これもね、簡単にちぎれるタイプなので、これは間引きをしていきます。そして、水底にですね、こういった苔みたいなやつが生えるんですけど、これなんかね、水をきれいにしてくれるらしいんですけど、ちょっと増えすぎなので、ある程度除去したいと思います。はい、そしてこちらが超ビオトープですね。この中に、この間ちょっと映ったと思うんですけど、ヤリタナゴくんが入ってます。で、今やってるのが、まあ、これもですね、陸地部分のいらない草ですね。それを、まあ、抜きたいんですけど、ここはちょっと抜けないのでカットですね。このね、ちょっと後でお見せするんですけど、ここ苔を張ってるんですけど、かなりいい感じになってきてますね。苔ってですね、やっぱ時間かかるんですよ。なので、まあね、夏の日差しの強い時にやっちゃうと、なかなか活着が難しくてですね、成長ができないというのがあるんですけど、まあ、梅雨前とかその辺りでやると綺麗になりますね。このビオトープの提唱は、まあ、あまりないんですけど、まあ、ほとんどですね、これ石をゴロゴロさせてるような感じなんで、結構やりにくいんですけど、草はですね、その間からまあ生えてる感じですね。で、それをまあ抜くか、今みたいにハサミでカットするかですね。手前にですね、これ何でしたっけ、メダカが喜ぶ餌として売られてるやつなんですけど、これがかなり増えてますね。ちょっと後でですね、これも根っこから引いてですね、間引きたいと思います。ここをね、メダカとかですね、ヤリタナゴがよく泳ぐとこなんで、ここはちょっとスペース取りたいし、
だいぶですね水深が浅くなってきてますので、その辺をですね改善できたらなと思います。ビオトープをやるにあたってですね、やっぱり一番重要じゃないかなって思うのが水深ですよね。水深を確保できるかどうかで、メダカたちがですね快適に過ごせるかどうかが決まってくるんじゃないかと思います。水深はまあそのやる場所にもよるんですけどね、直射日光が一日中当たる場所であればね、10センチとかじゃ多分厳しいと思うんですよね。うちはですね、半日日光が当たるとこなんで、ある程度の水深があればなんとか大丈夫なんですよ。まあ最低でも10センチ以上は欲しいとこなんですけど、その場所によってですね30センチはないとまずいだろうとかいうところもあると思います。その水深とその広さですよね、水がどんぐらい入るか、そのね、水深あっても、ね、ちっちゃい容器だったらあんまりね意味ないですよね。どんだけ水が温まりにくいかなんでですね、水が循環できる環境を作れればですねまた違ってくると思うんですけど、やっぱなかなかね全部が全部それができるかどうかっていうのはまた違いますからね。ようやくビオトープのですね、掃除が終わりました。この手前のですねこの容器、これ青緑がすごかったんですけど、頑張ってここまで綺麗になりましたよね。これメダカがですねもう絡みまくるぐらいの勢いだったんですけど綺麗になりました。そしてこちらですね、メダカも全部すくってたと思うんですけど1匹だけ残ってましたね。そしてこの陸地きれいにしました。でこちらですね、こちらも中の水草がかなりひどかったというか伸びてたんで、きれいにして、これもねメダカを入れることができます。今日ビオトープもですねこんな感じですっきりしました。水深もですね以前よりも少し深く確保できたと思います。メダカですね、ここあんまり見えなかったんですけど、綺麗にしたらやっぱり出てきましたよね。こんな感じですね。はい、やりたなこくんはここにいますね。よかったです。でさっき言ってた苔ですね、苔がちょっとこっちから見せますね。こんな感じで綺麗に活着しましたね。そして一番最初にやってたこのね最初のビオトープ、トロブネビオトープですね。そしてこちらが、洞窟ビオトープになります。でさっきですね水面をきれいにしてたら、また猫ちゃんの竿がどっか行っちゃいましたので、後でちょっと探したいと思います。こちらの洞窟ビオトープのですね陸地部分を少しお見せしたいと思いますが、このですね中に沈めてる流木の中に苔みたいなのがすごい入っててですね大変でした。でこちらが陸地ですね、陸地部分も枯れた葉っぱとかを除去してます。そしてこちらがですねまだ手つかずのビオトープになりますね。こんな感じでですねビオトープをきれいにしてきましたが、いかがでしたでしょうか。次回はですねこの丸いビオトープをきれいにしていきたいと思います。今年はですねゴールデンウィーク前から本当に暑くなるらしいですので、水替えまだの方は急いで対処をお願いいたします。最後までご覧いただきありがとうございました。今回の動画はちょっとは良かったよって方はグッドボタン、チャンネル登録まだの方はカメボタンを押してみてくださいね。次回もよろしくお願いいたします。ありがとうございました。